佳佳，佳佳，这边来。ライトついて道を本気に行きましょう。はい、わかりました。これ私が行くよりも、私が行きますよね。の方がいい。私逃げ
あ、入った。よかったね。はい、頑張ろうな。うん、頑張ろうな。よかったね。よかったね。買わないで。もう暑くないで。うん、熱くないで。ね。頑張ろうな。うん、朝大丈夫。それできるんですか？取れました。捕獲できました。捕獲できました。マフマフ。うん。暑いな。マフちゃん。マフ。マフマフ。ごめんな。大丈夫よね。まず爪切りますね。ちょっと元気で。白いタオルで顔を覆ってください。下に足元にあります。大きいの。いつもこっちもまあね、そんなやっぱ外でね、すり減ってるかな。そうですね。暴れて切るとこう全部短いですね。だから捨てられてすぐかな、もしかしたら。捕まえられて何されるか分かっとらん状態なので、手マがイクロチップが入ってるのかも先生。ああ見ときましょうか。女の子はどう見てもね、ブリーダーかなと思って出てきたの。なるほど。もう普通の野良の子ではない感じがしますもんね。入ってるしね。頑張れママ。な。タオル取らなあかんかな。いやいけると思うけどね。無理じゃかな。顔のとこだけタオルして、ちょっと待ってね。私前足をもうマフちゃん。マフ。大丈夫やで、マフ。入ってますね入ってると。したらまあこの辺このの。辺やと思うんです。首のところに入ってると思うんで、ないか。あ、じゃあもうブリーダーじゃないんですね。いやもうブリーダーやったら絶対入れてるかどうかもわかんないですよ。あそうなんだはい、去年の6月以降に生まれた子はマイクロチップを必ず入れないといけないっていう法律はできたんですけど、それ以前に生まれてる子は任意なんで、なさそうですね。ないですか。そうですね。はい、わかりまあましよっぽどね、まあ、この辺に入れることほとんどなんですけど、まあ、レントゲンとか取ったらね、そのこれでマイナスです、ね。これマイナスですわ。こっちが陰性で、この2の方に赤線あったら陽性なんで、大丈夫かな。た。両方大丈夫。はい、大丈夫です。はい今